그래도 やばない。カズヤ、3回生まで歌えること隠してて。お前コーラスできるやん。隠してて、3回生になっても評価されたいと思ってんな、お前。いや、でも意味すごいことやな。どう歌ってて。楽しいっす。小さく。で、まあ、直ちもね、初めての、シャウトしてたけど、すごい姿勢で。できた？録音には、わーって入ってたけど。あ、直ちやって思ったけど。だからね、こう新しいコーラスに挑戦するとか、ベースでシャウトしてみるとか、風紀が韓国めっちゃ行くとか、全部含めてね、挑戦かな。
ネタっぽくなったけど、まあ、昨日ね、例えばユウトとかがさ、なんで？まあ、行政シュール、まあ、全員言ってたと思うね、昨日のライブ思い返したら。特に新会長チームとかがすごいなって、まあ、新会長というか2回生チームがすごいライブしてくれたなって思って、なんていうの、新しいことやっていく、まあ、集合も言ってたし、あの一歩踏み出すみたいなのもすごい言ってくれてて、それ大事なことやなって改めて今回のライブ思って、みんな忙しかったと思うね、正直この夏は特にね、そのお金もない時間もない絶望的な状況やったと思う。しかもコロナとかインフルとかのやらかいなも流行ったし、だそんな中やっぱまず出てくれてありがたいなと思うし、その中でこの限られた期間の中で全員仕上げてきてる感じが俺的にはすごい嬉しくて、うん、2回生チームがこう新しくどんどん台頭してきたなっていうような、そんな1日目を迎えることができて俺はすごい嬉しいです。天智会長頑張って、ギターめちゃめちゃ、お前楽器で語るタイプやね、素晴らしい。なんかこう上手くならなあかんとかいうのもねあると思う、まあ一個一個のライブ自分なりになんかこうパワーアップできたらなと思う。それもユウトも言ってた、このメンバーでこの音楽かからんててんのが上手いとか、どんな好きなアーティストの音源聴いてるより俺はこれが楽しい、まあ、すごいいい言葉やなと思いました。なんか一個一個ね、このビッグキャットとかもそのきっかけの一つになればいいなと思って始めたことなんで、まあ続けていける限り続けていくんで、まだみんな力貸してください。本当にありがとうございました。